もう本当に深いところにある今までにないようなね感情の動きだったりとかっていうのが起きるのも、こういったまずエネルギーレベルで大きな動きっていうのが起きてるからなんですよね。で今回はその大きな動き揺れというのが、例えば地震という形で現れるっていうような形で出てきてるんだけど、それはもういろんな形で現れてくるわけですよね。だから僕たちはそういう、こう自分の中にあるバランスを常に取っていく、こういう時だけではなく常日頃からね準備していくっていうのはそういうことなんだよね。ちゃんと予期して心構えをしっかりとしておくっていうことも、こういうことが含まれてるんですよ。自分の感情のバランスを常に取っておくことね、平和な状態、何も起きてない時でも平和だからいいや、何も起きてないからいいやではなくって、ちゃんと自分と向き合って、でちょっとした自分の感情の揺れバランスが崩れてるなってことに気づいたら、それをちゃんとバランスさせておくことに努めることとかさ、そういうことに意識を向けることがとても大事なんだよっていう、そういうね教訓がここにも含まれてるんだよって知ってください。それでね、もう一つ大事なのは、苦しかったり辛かったりして泣かないようにしようっていう人もいるのね。だけど泣きたいときは泣いていいんです。苦しいときは苦しいと言っていいです。だけどそこにいつまでも浸りすぎないようにしてください。僕たちの意識はパワフルでしょ。だから悲しい辛いっていうことにぐーっと意識を向けすぎてしまうと、そこにいつまでもこう底なし沼みたいにこう入り込んでってしまうことっていうのがあるんだよね。だからひとしきり苦しいと表現してみたり、ひとしきり泣いてみたら、もう皆さんはさ手放すっていうことも知ってるでしょ。この時に手放してみようとしてみてください。もう苦しくて辛い時に手放そうとしなくていいです。なかなか泣いてる場合じゃない、手放さなきゃってやらなくていいです。泣いてもいいし、苦しいというふうに吐露してもいいので、その後によし、ちゃんと手放していこう、ほらちょっとこう解放されるみたいな部分ってあるんだよね。やっぱ涙を流すってことは解放の一部でもありますね。だからそんな風にして泣いて、そう怒りもいいですかって今いる人がいるけど、怒りもいい。ただね、怒りをそのまんまストレートに出しちゃうと、結局出したものを受け取るから、あなたに自分を攻撃してしまうことになっちゃうんだよね。その持って行き場のない怒りってやつをね、わーって放った時に、その時に自分を傷つけてしまうことっていうことになりかねないので、だからやっぱり上手に出していくってことが大事で、その時には誰かに飛ばさないで、で誰かっていう物体、あなたがって話じゃないんだけど、そういうふうな状況でいて、怒りっていうのをどこに持っていけばわからない、どうしたらいいだろうっていう人は、ね、物や何かにぶち当たるっていうよりも宇宙に向けて発信する。でこの宇宙に向けて発信するとき、こういう、ね、例えば私はこんなに怒りを持ってるんだ、どうしてくれるんだ、こんなに家族にも大変なことが起きてって言って、もう言いたいことってもういっぱいあると思うね。でもそれをただ放ちっぱなしにするんじゃなくって、そういうふうに今私は思ってるんだって自分で回収してください。わかります？もうひどい言葉でも、ものすごい汚い言葉でも何でもいいから、どうしてももうそういう言葉になっちゃうっていうんだったら、それで放ってもいいから、あ、そこまで私は今怒ってるんだな、そこまで自分は苦しいんだなっていうふうに自分で最終的に回収してください。これがねとても大事。言い放ちっぱなしにすると、そのまんまダイレクトにあなたに、なんていうのかな、その出した、まあ、攻撃的なエネルギーって表現するんだったら、そのエネルギーがあなたに返ってきちゃうからね。そうだから私がこう思ってるって自分の中で管理をする分には全然 OK なんです。まずとっても大事なポイントは、被災されている方たちを、これは何度も言ってることですけど、かわいそうとか気の毒だとか、そういう視点では見ないようにしてください。もしあなたが本当に彼らをバックアップしたいんだったら、彼らはかわいそうな人でも気の毒な人でもないです。本当はとってもパワフルで力強く、そして明るく輝いた本質っていうのをみんな備えてるでしょ。そういう存在です。だからそこにフォーカスしてあげてください。そうするとあなたのパワフルな意識が、その人たちをそういう視点で見るときに、最もその人たちの可能性とか力を引き出してあげることができます。そうすると早くその人たちが立ち上がっていけるんだよね。でもかわいそうってまるで力がないみたいでしょ。気の毒ってもう本当になすすべがないみたいでしょ。そんなことないんですよ。みんなすごいポテンシャルを持っていて、すごい力を持っています。そういうの潜在能力って言ったりしますね。でもこういうものはあなたがどういう視点でその人を見てるかによって、その人から何を引き出してあげるかっていうのが決まるんですね。だからどんなにお年寄りだろうと、子供だろうと、赤ちゃんだろうと、あなたが本当にその人をバックアップしてあげたいっていうのが第一優先目的なんだったら、そういう視点で見てあげてください。あなたの中の悲しいとか、どうしてだろうとか、どうしてこんなことになっちゃうのって、その気持ちはナチュラルなもので、それを否定する必要はないです。ただそれを持ってその人もそういう視点で捉えていくみたいな、そんな風になってしまうことは、一番その人の可能性っていうのを抑えてしまうことになるっていうこともぜひ知っておいてください。でね、これからやっていくのは、とにかく、不安恐怖ね、やっぱり未だにね、未だにっていうのはもう
1月1日からだいぶ経ってますけど、それでもやっぱり、ね、不安や恐怖っていうのが拭いされない。ましてや、ね、それは今回は能登だったけど、でも自分のところでも起こり得ることなんだっていうことがなんとなくこうキャッチできたりすると、そうするとやっぱり不安や恐怖に飲まれないようにしてください、不安や恐怖に苛まれないようにしてくださいといったところで、これってやっぱりなかなか、ね、どうしてできない、要するにコントロールできないっていう風になることってありますよね。だからみんなで、今日本当にたくさんの方たちが聞いてくださってるので、みんなで共振してこの不安や恐怖、これをね外していくっていうのをやりたいと思います。で、後で祈りの中にはちょっとこういった緊急時、災害時に特化した天使たちというのがいるので、彼らをみんなでこの被災地で送るというワークを通してね、祈りに変えていきたいというふうに思います。じゃあまずですね、皆さんプラチナシルバーのフィールドに立ってください。プラチナシルバーのフィールドがこうずっと東西南北ね、もうずっと何にも遮るものなく広がっているのを見るんです。で、なるべく高い視点で、ね、30メートルほど上にこう自分が上がってさ、でそこからわーってこう大きく見渡しているような感じ、ずっと磁場をね、そんな風な視点を持ってください。そして周りは宇宙空間になっているのを想像します。